田三郎の方が言いやすいです。よし。はい。指も食べてます。指も食べてます。メリちゃんもかわいそうだから、はい。メリちゃんも。ちょっとサブローの方が言いやすい、やっぱり。はい。メリちゃん、負けるな。サブローに負けるな。サブローの方がダメだ。はい、メリちゃん。ちょっと、メリちゃんって言ってんだよ。お前サブローだって。見えない。よし。はい、メリちゃん食べれました。サブローは、指。いい感じ。なんか、おかしいんだもん。青になってるよ。おかしい。メリちゃん。いいですね。新しいカットで。おやすみ。ありがとうね。